ドをぶっ飛ばすのは俺だからな。邪魔すんなよギザオ。ね、こら、人の話聞いてねえのかバカザル。カイドウを倒すのは俺だ。どこだカイドウ。あんま負けっぱなしじゃいられねえ。それより周りの敵を片付けるのが先だろう。まともに進めねえ。あとカイドウをぶっ飛ばすのはこの俺だ。あとはこいつらを倒すだけだ。やるぞ麦わら。仕上がったら承知しねえぞ。Oh!
さんぞ、麦わら。命取られる覚悟はできてんだろうな。うるせえ、お前こそ俺の邪魔するな。来い、ビッグマン。俺の力思い知らせてやる。台無しにしやがって。お前の首取らなきゃ落とし前がつかねえんだ。だったらお前もここでぶっ飛ばす。誰だろうと俺はもう逃げねえ。ヘブンリーフォーマで俺を倒そうだ。やっぱり強えな、カイドウ。その全力を受けてみろ。よし、レイクマン。ダオは下がってろ。カイドウは俺がぶっ飛ばす。あまりバカザル。お前こそ足でまといだ。へっこむな、ガキど。誰をぶっ飛ばした。まだ心は折れねえよ。潰して俺の戦力に加えてやる。だけんな。俺は海賊王になる男だ。話にならねえ。最悪の世代だって笑わせるんじゃねえ。お前らがやってんのはただの海賊ごっこだ。貴様、カイドウ、お前バカめ。こんな野郎と組んだくらい俺の首が取れるとでも思ったのか。お前らみてえなガキが海賊王になるだと。図に乗るな、麦わら。俺の下につく気がねえならもういい。二人仲よ、死ねえ。かつてこの世の全てを手に入れた男、ゴールド・ロジャー。彼の死に際に放った一言は人々を海に駆り立てたという。グランドラインの果てにあるというワンピース、その宝を狙い世界中の海賊が海へと乗り出した。人々はロマンを追い求める。世はまさに大海賊時代。なんかが海賊になれるか。なる。俺はいつかこの一味にも負けない仲間を集めて世界一の財宝を見つけて海賊王になってやる。おお、俺たちを超えるのか。じゃあこの帽子をお前に預ける。俺の大切な帽子だ。いつかきっと返しに来い。立派な海賊になってな。怒りを上げろ、大晴れ。
出発だ。そして少年の冒険は10年後のこの場所から始まる。10年後。いやー、今日は船出日和だな。まずは仲間集めだ。10人は欲しいな。よっしゃ、行くぞ。海賊王に俺はなる。かくしてモンキー・D・ルフィは幼い頃に出会った偉大な海賊赤髪のシャンクスとの約束を果たすため一人海に出た。そしていつか海賊王になるという夢を胸に海を進むルフィはイーストブルーで様々な出会いを経験する。海賊狩りの剣士ゾロ、狙撃手のウソップ、コックのサンジ、航海士のナミ、そして海賊船ゴーイングメリー号を航海の仲間に加えた。ルフィたちが目指すことに決めたのは世界中の海賊たちがしのぎを削るグランドライン。その果てにはかつての海賊王ゴールドロジャーが残したといわれるワンピースがあるとされる。数々の仲間と共にイーストブルーの名だたる強者や海賊たちを倒したルフィは3000万ベリーの賞金首となっていた。長い航海に備えるために立ち寄った町ローグタウンで海軍大佐白鳥のスモーカーに追われたが、なんとか振り切りイーストブルーを後にする。俺はオールブルーを見つけるために。俺は海賊王。俺は大剣豪に。私は世界地図を描くため。俺は勇敢なる海の戦士になるためだ。ルフィと仲間たちは未知なる冒険を前にそれぞれの夢と目標を改めて宣言するのだった。行くぞグランドライン。グランドラインに入り新たな冒険を始めたルフィたちの前に秘密犯罪会社バロックワークスに潜入していたアラバスタ王国王女ビビと出会う。バロックワークスによる内乱を止めたいと願うビビを祖国に送ることに決めた一味だったが、ナミが高熱を発して倒れてしまう。そこでビビは一つの提案をする。一刻も早くナミさんの病気を治して、そしてアラバスタへ。それがこの船の最高速度でしょ。ドラム王国に上陸した一味は国唯一の医者ドクター・クレハにナミを見せ、クレハの弟子で人々の身を食べたトナカイチョッパーと出会う。ルフィたちはチョッパーを戦意として一味に誘うが、人間にもトナカイにも拒まれた化け物である自分は仲間にはなれないという。誘ってくれてありがとう。俺はここに残るけど、いつかまたさ、気が向いたらここへ。うるせ、行こう。ナミの病状も無事回復し、チョッパーを仲間に加えて冒険を再開した一味はビビの祖国アラバスタへと舵を取る。ぼちぼち時間だ。クロコダイルはアラバスタのヒーローなの？ええ、クロコダイルは
桜花七部会、つまり世界政府公認の海賊ってこと。国の人たちにとっては、町を襲う海賊たちを追い払ってくれるなら、七部会でも海軍でもありがたさには変わりはないの。しかし、その英雄が実はアラバスタを乗っ取ろうとしてるとは、みんな夢にも思ってねえんだろうな。クロコダイルは国を乗っ取るためにアラバスタで暴動を起こそうとしてる。まずはそれを抑えてバロックワークスを追い出すことができれば、アラバスタは救われる。話は分かったわ。あれ、ルフィは？麦わら。あ、やっぱり来たか、この国へ。お前、あの時の煙、なんでこんなところに。ローグタウンじゃあと一歩で逃げられたが、ここで必ず捕らえてやる。とりあえず逃げるしかねえ。走り、海兵どもを緊急招集。町をくまなく回って麦わらの一味を探せ。麦わらの一味が。了解です。今度こそ海賊狩りのゾロを捕まえて刀を。捕まってたまるか。逃がすか、ホワイトブロー。かげろー。え、やめときな。お前は煙だろうが、俺は火だ。俺とお前の能力じゃ勝負はつかねえよ。てめえか。白ひげ海賊団の2番隊隊長がこの国に何の用だ。ポートガスディエース。弟をね、探してんだ。エース。変わらねえな、ルフィ。逃さねえぞ、麦わら。諦めな、俺とルフィは止められねえよ。なんでここにいるんだよ。話は後だ、協力して片付けちまう。なんですぐに海軍に見つかってんのよ。この感覚を待ってた。ちょっと、ワイト、ブレイク、ラッシュマン、サン、トゥルー、ソン、ソン、トゥ、レイ、サン、トゥルー、オートガス、
余計な真似しやがって。余計な真似をするのはこれからだ。行くぜ。この国で何を企んでやがる麦わら。くそ、しこいな煙。三刀流王子三剣世界。しゃストーリー俺は増援を連れてくる。お前らは奴らを足止めしておけ。聞いてないわ。
掴む。ゴール。あれ、みんなどこ。ゴール。おっと、君は。あなたは、待ちなさい、逃がしません。トール、トントン、スカム。スカム、トール。この感覚を待ってた。なんだお前は、変な着ぐるみ着やがって。この野郎、トナカイをバカにするのか。スカム、トール。不正海賊は悪です。見逃すわけにはいきません。頼む、道を譲ってくれ。譲る気なんて妄想ありません。あなた捕まえなきゃいけないのに。リリちゃんのためにもどうにか振り切らねえと。変わらねえな。エースのな、あいつからずつ。三刀流奥義、三拳世界。逃がしません。今のうちにさっさと行こう。いつまでも逃げ切れると思うな。サム、トール、トントン。スモーカーさん、遅くなりました。麦わらの一味、三刀流奥義、ここまで追ってきて、てめえらを逃がすわけにはいかねえんだよ。めんどくせえ連中だな。Come on!
この人しかし、どこ行ってやがった。すみません、道に迷ってしまって。したくねえ。あとは俺がやる。てめえは撤退しろ。レイ、そこだ。シャー、レイ、ゴリッド、ウートン、シャッカー、レッドラン、ゴリッド、シャッカー、トントン、ヤッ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 、スモーカー大佐と連絡が取れん。麦わらはどこだ。今のうちに敵を撒くぞ。兄ちゃん、さっきのやつはお前の兄貴なのか。あ、俺の兄ちゃんだ。エースは俺より3つ上だから3年早く島を出たんだ。しかし兄弟揃って悪魔の実を食っちまってるとは。とにかく強えんだエースは。勝負して一回も勝ったことなかった。あんたが一度も生身の人間に。そうさ、負け負けだった。でも今やったら俺が勝つね。お前が誰に勝てるって。こいつはどうも。皆さん、うちの弟がいつもお世話に。いや、まったく。とにかくまあ、会えてよかった。ほら、これをお前に渡したかった。あ、髪切れじゃんか。そいつ思ってろ、ずっとだ。その髪切れが俺とお前をまた引き合わせる。出来の悪い弟を持つと兄貴は心配なんだ。お前らもこいつには手役だろうが、よろしく頼むよ。もう行くのか。ああ、俺は今重罪人を追ってる。最近は黒ひげと名乗ってるらしいが、もともとは白ひげ海賊団2番隊隊員、俺の部下だ。奴は海賊船で最悪の罪、仲間殺しをして船から逃げてる。隊長の俺が始末をつけなきゃならねえ。そんなことでもねえ限り、俺はこの海を逆走したりしねえよ。次に会う時は海賊の高みだ。
エース、またな。来いよ、高見。ルフィ。いいじゃねえか。反乱軍は王都に近い町に本拠地を移したみ